こんにちは、吉根さん。ドリームシティ構想ですか。なかなか魅力的ですね。本当に素晴らしいと思います。まあ、私はどんどん個人になろうとしてるんで、その、まあ、群れる発想っていうのがないんですよね。まあ、ですんで、まあ、ここは吉根さんとちょっと逆名をいくのかなと。吉根さんはたくさんの人を集めるような発想になっていくのかなと思いますけど、私はもうさらに孤立していくというねまあ孤立を目指して、ついにこんなとこまで来たよって感じですね。何にもつながらないと、ね、できるだけその本当のミニマリストですかに向かっていると思います。何のしがらみもなく、誰にも忖度せず、誰にも属さず、どことも組まずみたいな感じですよね。まあ必要最小限、速稼塾というその群れだけは手放したくないなと思ってますけどね。はい。でですね、これから不動産のお話だったんですけども、これは私はね、非常に高い確率で予想していることがあります。これから人口が日本はどんどん減っていきますね。そうすると、いろんなところで土地が余ったり、家が余ったりしていきます。そうすると家の価格は下がります。土地の価格も下がります。で、多分ね、都市一極集中、東京大阪集中型が地方にこう振り分けられてね、多分、これからインターネットとかインフラの整備とかを整っていって、もっと便利になると、地方でも、本当ね、吉谷さん言われるように、地方でも船に不自由なく暮らしていけるってことに気づいて、どんどん地方回帰が始まるんじゃないかなと思うんですよ。で、地方に行くと、そこには家があって、土地があって、何もね、2DK に無理して、家賃7万とか10万とか払って住まなくていいわけですよ。庭もないのにね。で、そこへ行くと、今ね、私いろんな地方の不動産見てるんですけど、私の地元でも100万円で 4LDK とかね、あるんですよ。2階建てとか、駐車場面積50メートル平米とかね。そういうのがあるんですよ。100万とか200万で、売ってるところが。だから私ね、すごいこの古民家ってのを100万200万で買って、ちょっとそこをね、軽く別荘にしようかなみたいな感じでも思ってるんですよね。まあ三原ですとか伊原とか、そういう土地には、本当にね、手つかずの土地や店舗とか、それから家があって誰も住んでないみたいな状態、まあ、ですので、どんどん値段は下がったんだろうなと思うんですよ。ただこれが値段が下がったのも、まさにね、はい、失礼しました。これで値段が下がったのも誰も引き受け手がいないってことだと思うんですよ。例えば一戸建てが1個ね、100万円で余ってますって言っても、そこに2人の人が同時に住みたいというと、これは値段上がるんですよね。それこそ2人のうちの片方がギリギリ出せるところまで値段は上がってきます。例えば300万とか350万とかに上がる可能性もあるわけですよ。で、オークションでヤフーオークションの不動産、ヤフー不動産ですか、あそこにも出てますけども、値段上がったりしますからね。だから買い手がこれから地方に増えるってことが考えられますので、今までのように低価格の土地や地方といえどもね、家の価格が維持されるかなっていうのは、これはちょっとね、長期的には疑問なんですよね。で、もう一つ考えないといけないことがあります。それは国防なんですよ。地方には確かに人が少なくなって、土地や家を守る人がいなくなった。廃村も増えました。でもそこにですね、非常に重要な問題は、日本っていう国土の防衛っていうのはそこまで完璧ではないんですよ。水も漏らさぬってわけではないんですよ。非常に、薄氷を踏むようなね、そんな防衛体制なんですよね。もちろん海上保安庁の方はね、頑張ってくださったりとか、自衛隊の方も精一杯やってくださってますけども、これから10年、20年と経って、さあ、海上保安庁や自衛隊に人材が集まるかなってことを考えると、どうかなと思うんですよ。それとあとはね、日本は世界で4番目に海域を持ってる国なんですよね。海の面積が非常にでかいんですよ。国土は61番目なのに、海の面積っていうのは世界で4番目の所有権を持ってるんですよね。領海ってもの。そうなると、そのでかい領海を、世界で4番目の領海をどうやって守るんだってことなんですよ。そうなるとね、これからどんどん人口が減って、防衛能力がね、どんどんこう、人による紹介っていうのができなくなってくるときに、密航っていうのがこれからね、どんどん起きてくるんではないかなと思うんですよ。数年前も、スネークヘッドっていう団体が中国から手引きをしてね、いろんな人を日本に住まわせたりとか、それから、まあ、拉致っていう問題もありますよね。日本に、ある国の人が入ってきて、何人かをかっさらってね、そのまんま紹介網を縫って自国に帰っていくということが可能なわけなんですよ。となるとですね、これからどんどんこの日本という国の防衛体制は低くなっていって、その防衛費に地方であればあるほど人がいないから、そこには防衛のための予算をかけなければなりませんので、そこの土地の値段とかね、居住するための税金というのは上がっていく可能性が高いんですよ。こちらの方が重要です。で、そう考えると、私はね、今でこそ地方が有利だけども、そのうちね、地方が値段が上がってしまったりとか、過疎地ほど住むのに適さなくなってくる、価格が高くなるって問題は、これは起きると思うんですよ。そうなった時に、さあ果たしてね、
その日本っていうのは地方の方が住みやすいとか安いとか思われてるけど、果たしてどうなんだろうかって思うわけなんですよね。これはかなりの高い確率と裏付けを持ってそう思うんですけども、私の住んでるところっていうのは瀬戸内海ってところに囲まれていて、まあ割とね守られた土地ではありますけども、例えば太平洋にさらされた海岸沿いとかね、それから九州もそうですよ、もう無防備なわけですよ。で、あと日本海側もねずらっと無防備なわけですよ。そういったところからの防衛ってのにはものすごく手薄なんではないかなと思うんですよね、うん、そう考えると本当にね尖閣諸島問題とかね、沖ノ鳥島とかいろいろと今揉めてますけども、うん、そこの防衛をいち早く、ね、固めないといけないかなってことで、河野防衛大臣が今回ね閣僚から異動になってですね、岸信夫さんですか、安倍総理の弟さんが防衛大臣になりましたけども、うん、これからね尖閣諸島への守りを毅然として、それから同盟関係もね、アメリカ台湾との同盟関係も強くしていかなければ、私たちの国でね安心して過ごすことができないってことになります。今ね海外の方に日本を見限って移動した方ってのも、まあ、ネットビジネスとかね投資で当てた方が移動する例もありましたけども、私もね同じように行こうと思ったんですけども、私は今ね行かなくてよかったんじゃないかなって気もしてるんですよ。この日本の一番安全な国でもうちょっとね腰を据えて世界を見ていかないと、その短絡的に、人の流れがそっちに行ってるから、ちょっとね、情報を先取りしたつもりで移動するっていうのはあんまり賢くないんじゃないかなと思いました。もちろん分かりませんけどね。ただやっぱりねいろんな意味で、暮らしにくいところは当然ありますけども、この国にいるってことが、日本にいるってことがどれだけね、安心して商売をできるのかっていうことは、改めて今回ねこの半年間の感染症騒動でよく感じましたね。この感染症がある間、私はこの情報ビジネスをこの町でやってる限りは所得収入全く影響がないというね、そういうことが起きました。でやっぱり私の住んでるところでもね、いろんな圧力はあったり問題はあります。で感染症に対する警戒心も非常に強いです。強いんですけども、でもそういうのも込みにして、私はねある程度いい感じの地方に住んでるなと。人口48万人と言われますけどもね、これが20万人を切るようなところだと今度逆にね防犯体制がすごく危ないとかね、ちょっとよそから入ってくる人に過度に警戒しなければならなかったりとかしますね。で余談なんですけども、私ね訪問販売の営業やってまして、網戸とかね、やっぱりね人口がどのぐらいいるかってところ非常に重要なんですよ。少なすぎると経営効率が悪いと、でも多すぎるとこれは警戒されてうまくいかないってことがありますんで、そこそこ少なくってそこそこ多いみたいなね、やっぱり人口20万人前後10万人前後この間ですね、10万人から20万人の間の都市を巡ると訪問販売っていうのは最も効率よく、そして売り上げが最大値になるのかなと思っております。10万人以下だとね本当に過疎寸前で、もうねお住まいの方がいろいろと心理的にもう諦めてる可能性もあるんですよね。だからそこそこ活気があって若い人たちがいたりとか、学校や病院が息づいていたりとかね、そういうふうに私は思いましたね。ちょっといろいろと話が飛びましたけども、ドリームシティ本当にこれねいい構想だと思いますよ。私もね一部そういうことを、ね、ウェブ上で入社員さんと同じようにリアルではなくて、ね、ウェブ上でねドリームシティみたいなのは考えるんですよ。セコンドキャリアじゃないや、何でしたっけね、セコンドハウスじゃないや、なんかありましたよね、セカンドワールドみたいな、インターネットのバーチャル空間に、土地を売買して儲けましょうみたいなね、そんなビジネスがあったと思います。消えましたけどねあれどうなったんでしょうね、そういえばねなんていうセカンドなんとかっていうやつでしたよね、セカンドワールドなんか分かりませんけど、バーチャルシティで店を出したりとか、そこで生活したり商売したりとかね、なんかビジネスがあったりとからしいんですけどね、まあいろいろと考えは尽きないですね。吉根さん、ドリームシティぜひね、成功させてもらいたいと思います。すごいですねやっぱり吉根さんの発想ってのはすごい先を見てるかなと思いますね。で自由ですねやっぱりね、私はなんかこうもう終わっていくことしか考えてないというか、もう50が目の前ですからね。来月私48ですよ。48でねこんなね毎日ベラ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 喋ってね、男が何やってるんですかね。で私は最近ほら7つの会議をはじめとするそのサラリーマンもののなんかね空飛ぶタイヤとか、サラリーマンもののね相沢直樹もそうですよ。相沢直樹じゃない、何だったっけなあれ銀行の話ね、半沢直樹ですか、あれもそうなんですけども、
いや、私サラリーマンだったらね、やっぱり40代後半から50代にかけて、ああいうふうな部長級のなんかね、重鎮みたいな、ちょっと箔を利かしたようなね、地位について、新人や部下をね、ちょっと威圧して動かしたりとかね、偉そうな上司になってるんでしょうね、きっと嫌な。もしくはもう完全にもう下っ端ですよ。下っ端でうたつが上がらずに、いつクビになるのかなみたいなね、そんな不良社員、八角みたいなね、八角さんは優秀なのか居眠り社員になってると思いますよね。いやー、いろいろと面白いですね。これからもね、このね、億万長者合宿だけでも、このやり取りだけでも、私はね、もう1日分のエンターテインメントが詰まってますよ。で、言いたいことも言わせてもらいましたよね。さあ、それじゃあもうそろそろ夕食なんで、ちょっと夕食作りに行ってきます。いってらっしゃい。